春日さん気になるのありますか？そうね、はいはい、いやいろいろ気になりますよ。はいはいはい、これにしようかな。バイト最後の、バイト最後の日、これでいきますか。うん、ちょっとこれがいいかな。どなたの作品でしょうか？はい、平尾先生でございます。女性役を選んでいただきますが、まずは女性役から選んでいただきます。はい、どなたにいたしましょうか？はい、松田さんでお願いします。あ、松田好み女性役を決定。はいはい、嬉しい。選んだ理由はどういったところでしょう？もともとこの脚本を書く時点から松田さんをこう想像してこう書いていて、当て書きになったの。はい、めっちゃ嬉しい。そうなんです。大学生社会人グループの一番のトケルさんでお願いします。トケルさん、トケルに、なんで一番のトケルさんに？張り切ってどうぞ。街はカップルであふれかえるクリスマスイブの夜、恋人のいない私は大学の帰りに学校近くの本屋さんでアルバイトに来ていた。佐々木先輩、お疲れ様です。おう松田、お疲れ。俺たちって暇だよな。確か去年のクリスマスの、今年もバレンタインも誕生日もバイトしてたよな。いいじゃないですか、私が一緒に過ごしてあげたんですから。でもまあそれも今日までだけどな。いいな。じゃあ明日から暇人ですね。暇じゃねえよ。明日から就職活動が始まるの。だからそれでバイトどころじゃなくなるんだよ。俺がいなくなるからって泣くんじゃねえぞ。ちょっと泣くわけないじゃないですか。先輩こそ寂しくて私に会いに来ないでくださいね。もう告白しないって決めたのに。子供扱いして先輩ずるい。私寂しいです。え、やめんといてほしいです。だってこれから誰と過ごしたらいいん？クリスマスもバレンタインも誕生日も。今日も先輩がいるからわざとバイトのシフト入れたのに。松田、どうしても辞めちゃうなら来年も先輩の隣にいさせてくれへん？俺でいいの？当たり前やん、先輩がいい。ちゃんと発注やるんだぞ。もう子供扱いせんといて。先輩じゃないから間違えへんし。こうして私の恋は動き出したの。平尾先生、はい、方言がすごい求めてたと。平尾先生は、はい、いかがでしたか方言は？そうですね、頭で考えてた以上のものを見せていただいて。なるほど、幸せでした。さらにさっきのレベルを上げてくれた。演技力がやっぱ4年前より増してるから、なんか恋愛ドラマみたいに見えちゃったから急に恥ずかしくなってモニターから目をそらしてた。